はい、今日はタイヤ交換をやります。タイヤ交換の動画何本も上げてるんですけど、今日は同じタイヤ、これですね、新興の 216MX の、中には140のムースが入っています。このタイヤを30分で何回付け外しできるかっていう、動画にします。なかなかこう繰り返してやるってことがないので、たまに1回やったぐらいだとなかなかこのムースの交換ってうまくいかないですね。でうちはムースチェンジャーとか置く場所が今のところないんで、チューブのタイヤの時に使っている道具をそのまま使ってやってるので、これからムースを使おうかなって思っている方には参考になるかもしれません。とりあえずスマホで30分のアラームをかけて、これから何回いけるかやってみます。さっき1回やってみてちょっと手こずったんで、仕切り直しで2回目ですね。30分タイマー入れて、スタートします。おっす。まず外します。とりあえず1回。今で何分やるのか分かる。これレースの時にやるってきついね。カチャカチャいう音が気持ちよくて眠たい。2回目付け外しが終了で、今でタイムがいくつ
今20分、まだ20分経ってないか。いや、あと1回できる。じゃああともう1回いきます。疲れた。今30分で測ってて、残り11分あるんですよね。ということは、あともう一回いけるはず。容量が良くなってればぐっと縮まるはず。縮まるかな。よし。これでタイムは今で残り3分40秒、30分で3回付け外しができました。単純計算すると JEC の2days の時に1日目の最後に代行される時間が15分あるんで、チェンジャーなしでタイヤの付け替えが1回10分じゃあ大丈夫かな。以上です。